いよいよ豊国の万葉集21ですね。今日は久々に牧野に戻ります。はい、まだ晩夏のとこですね。で、167番から今日193番まで結構たくさん読みます。短歌が多いんでそんなにたくさんないです。で、藤原宮に雨の下白し召しすめら尊の御代ということで、持統天皇の御代の、晩夏ということになります。で、その藤原宮の前にですね、天武天皇が壬申の乱に勝利して飛鳥清水原の宮建てましたね。日本書に書いてあります。それを私はですね、この田川郡赤村の大原、ここにあったんだという、やっぱり日本で初めてのことばっかり言おります。その中心地、この大原の、貴船神社赤村でございますね。ここに天武天皇が、いわゆる飛鳥岡本の宮、あるいは後の岡本の宮の南に飛鳥清水原宮を建てたとありまして、その飛鳥岡本の宮というのはどう考えても赤村の岡本、この辺りなんですね。この地図の写真のここですね。この辺りに光明八幡神社というのがございます。これが多分助明天皇が宮を置かれた場所だろうと。で、その子供の天智天皇がやっぱここに宮を置かれたという可能性が高いんですね。壬申の乱に勝利して、そのもともとは助明天皇、天智天皇の、宮殿跡だったところに、天武天皇さんが乗り込んで、そして、12月に、7月に入ったんですかね、7月か8月ですね。で、12月にはもうこのどうやら大原に、飛鳥清水原の宮を建てたんじゃないか。こういったことも言えるわけですね。今日はその飛鳥清水原の宮とこの藤原の宮と両方に関わって、牧野の167から193の歌を説こうと思うわけであります。さあ、それで、ちょっと前の復習です。飛鳥清水原の宮に雨の下しらし召しすめら尊の御代、いわゆる天武天皇でございますね。で、ここにですね、この天皇、ほおずるの後で、これは天武天皇亡くなった後ですね。天皇すめら尊かまわりまし、後8年9月9日、大御為の御祭への、夢のうちに習いたもを、お歌一首というのがありますね。で、これがすぐ横に、持統7年、西暦693年9月10日、これは陰暦です。清水原天皇、天武天皇ですね、のために、武者王位を代理に設くと。で、囚われ人を不屈に許しやるという。こういう文句の後に、この実は飛鳥の清水原の宮に雨の下しらし召し、休みしは大きみという、天武天皇の御祭宴というのが開かれたんですよ、という歌。実は、もう第何回あたりですかね。19回あたりでやりましたですね。さあ、それでその次にですね、今度は例の大津の巫女。天武天皇が亡くなった後に、すぐ持統天皇にの罠にかかったといいますかね、はめられまして、謀反の罪を着せられて、結局、自害したんでしたっけね。そういう悲劇の大津の巫女は非常に人望の厚い、間違いなく天武天皇の次の帝さんだろうと思われた、大津の巫女ですね。太田の姫巫女との間に生まれました。お姉さんですかね、大久野姫巫女でしたね。はい。で、彼が謀反の、罪をかけられて、ほとんど殺されたも同じですね。はい。そして持統天皇は自分の子供の草壁の皇子を皇太子にして、その天皇位を継がせようと画策しましたね。これこの前やったとこですよ。で、その大津の皇子が686年に釜上がりますね。で、その後に大久野姫皇子が伊勢西宮、これがなんと神田町でしたね、神田町です。の西宮から、京都に上りし時の、お作りになった歌二首ということで、ここに「神風の伊勢の国にもあらましよ、何しか危険君もあらな国」と。これ前回やったんですね。それから「美馬子堀我がする君もあらな国、何しか危険馬つかるのに」と。こんな歌読んだわけです。さあ、それで今度は
これもやったんですね。大津の巫女の屍を桂木の、あるいは香月の二神山に移しはぶる時の歌。これが日本書紀にははっきりと686年、正長元年9月って書いてあります。はい。天武天皇亡くなられました。で、皇后、後の持統天皇ですね、が、昇生、で、朝に臨むに昇生すると。で、冬10月に、巫女、大津、謀反、発覚すと。こうありますね。そして、狩野馬に、死を、巫女、大津に、長田の、屋敷ですかね、に玉をと。で、時に年24。24の若さで死に追いやられたんでしたね。さあ、その後に、伊勢の、だから最後であった、大奥の姫皇子が、都に戻ってきた。ということは、日本書に書いてあるわけですよ。で、その時に生まれたのは、うつとみの人にあるわれや、明日よりは、二神山を色せと我が民という。この世の人である私、明日から二神山をここに葬られたもんですから、私の弟と思って見ることになりますと。こういう歌やりましたですよね。今回みんな整理切れました。で、この写しはぶるはですね、この前やった時と解釈はちょっと変わりましてね、大津の巫女、一応亡くなった時に殯します。殯してからお墓に入れるということで、これは一度お墓に入ってまた二神山に移したという、二段階じゃなかったです。一段階です。殯をやってから二神山に埋めたというのはどうも事実だったみたいです。入試これしか出てこないんですよ。ここしか出てこないんです。はい。だから写しはぶるというのは従来の解釈とちょっと違ったわけですね。回想じゃなかったんですね。殯から埋葬です。え、ワンクッションでした。はい。それやっと分かりました。で、その場所どこかということはもうこの前やりましたね。大津の巫女のところでね。なんとまた神田町です。はい、今、二神山のこっち側が削られちゃいました。本来、ここら辺に、筑豊の神田町の二神山がありました。これ、神代提督校という中に出てくる地図で、ここにですね、二神の峰というのが書いてありまして、ここに都峠、ここに都峠があるんですよ。都峠とこっちの天ヶ谷というところの間の二神山探しよったら、結局ここでしかなかったということにやっと気づくわけでありますね。で、これが、これも拡大しますとですね、片割れが内尾山って言います。内尾山、松園寺、内尾薬師さんがあるところですね。この山と、今削られたこの山で、こっち側から見ると二神山だったんですね。この鳩ダム。そうですね。はい。殿川ダムです。ここです。殿川ダム。はいはい。ここです。ここです。ここに二神山があったんでございますね。まあ、こういったことを、まあ、飯塚教師と、この小倉城の、教室で、皆さんに伝えたわけでございますね。みんな宇部鴻さんのセレクトうん。でしょ。はい。さあ、今日新しいとこ入ります。167番ですね。さあ、藤原宮に雨の下しらしめしすめらみことのみよ、高浜原広の姫のすめらみこと、送りなして、持統天皇と言いますね。万葉集の中ではほとんど太上天皇という言い方で出てきますね。問題ここですね。ここに狩野太子がいますね。で、この狩野太子というのは、皆さんご存知の文武天皇です。で、これは、ここに書いてあります、ひなみしのみこです。ひなみしのみこのみことですね。誰かと言いますと、先ほど系図にあった草壁のみこです。大津のみこを謀反の罪に陥れて、死に追いやっておきながら、草壁のみこ病弱だったんですぐ亡くなっちゃうんですよね。天皇にならない前にね。で、一説には、その大津の皇子が結局自分の母親の手で殺されたみたいなもんだから、それにも悩んで草壁の皇子は早くに亡くなったという説もあるくらいです。だから草壁の皇子は結構気の優しい、大津の皇子も大好きな弟分だったかもしれませんね。もちろん腹違いですけどね。腹違いだけど仲の良い兄弟だったのかもしれません。
だから、結局も持統天皇に即位されますけどもね、持統天皇はちょっと間違ったのかもしれませんね。さあ、その時です。稲道の御子、草壁の御子が、の御子との、荒木の宮の時、柿の音の遊び、人丸の作るた一種なんですね。で、ここに、実は、ここに、高寺瀬日の御子は、飛鳥の清宮といって、ここに飛鳥の清宮原が歌ってあるんですよ。ええ。これみんな原文なんですよ。もう原文こうやって出してあります。もう万葉集って嫌でしょ。もう漢字だらけなんです。漢字と万葉がな、どっちしろ漢字です。全部漢字で、ひらがな、カタカナ、一切ございません。はい。皆さんたちが、まあ、参考書で書店で万葉集の、まあ、訳中なんかを買われると、大体その先生の訓読、その先生の解釈によってもう漢字から混じり文になったやつが大体今の参考書なんですね。私はひたすら原文主義なんですね。原文からちょっとでも離れちゃいかんということで、必ず原文にを元にしながら、こういうふうに書き下し、読み下し、こういうふうに解釈したというのを皆さんの前にいつも示すわけですね。さあ、その私のだからこれは、まあ、こういう参考書なんかに基づいて、まあ、いろいろとやっているわけですがね。はい、雨土はじめの時、久方の天の河原に、八百万千代万神の神むつどいつどいいまして、はかりはかりし時に、天照姫の御子と、あるに言う、差し上る姫の御子と、これは文句はちょっと違うんですね。割り中で入ってきます。雨をば知らしめすと、足原の瑞穂の国を、雨土の寄り合いの極み、知らしめす神の御子とと、天雲の八重かきは来て、あるに言う、天雲の八重雲は来て、という別本があるんですね。で、かむくだし、いませ祭りし、高寺瀬日の御子は、飛ぶ鳥の清見の宮に、赤で書いてあります。これが飛鳥清見原の宮。私に言わせると、赤村大原のところにあった宮殿ですね。まあ、通説とも全然違うところです。で、かむながらふとしきまして、スメロキの敷きます国と、天の原岩戸を開き。もうどっかで聞いたことありますね。古事記読んだ人すぐわかりますね。カム上がり上がりいましぬあるに言う、カム上りいましにしかばという読み、歌もあるんだそうです。我が大君、あるいは我が大君、巫女の巫女との雨の下知らしめしせば、春花のたっとからんと、餅月のたたわしけんと、雨の下あるに言うおすくにというテキストもあったんだそうです。よもの人の大船、よもの人の天の元ですね。よもの人の大船の思い頼みて、天津水仰ぎて松に、いかさまにお申しめせか、連れもなき真由美の丘に、宮柱ふとしきいまし、宮らかを高しりまして、朝ことにみこととわさぬ、日月の、招くなりるね、そこゆえに、巫女の雅と行方知らずも、あるに言う、さすたけの巫女の雅と行方知らにすというふうに、まあ一応、文句に移動が、菅原道真公が最終的に平安時代の900年前後に編集された万葉集の前に別の本があって、まあ文句が多少移動があるわけですね。で、まあ一応、まあ明治以来というか江戸時代以来、元井宣長先生以来、大体こういう読みに大体定着しております。まあこれはそんなに問題ないと思います。さあ、訳です。あれほど持統天皇ね、わざわざ大津の御子死に追いやっておきながら、肝心の草壁の御子があっという間に病死したわけです。はい、その時の嘆きの歌ですね。はい、雨土の初めの時、天の河原に八百万千代万の神々がお集まりになって、神の領分を相談なさった。神話がモチーフですね。神代がモチーフです。天照大神、また差し上る姫の御事というが、天界を支配なさることにした。足原の、あるいは豊がつきますね、豊足原の瑞穂の国、まあ今でいうこの日本の国、すなわち雨土の寄り合う極みまでを支配なさる神として、雨雲を八重かき分けて、または雨雲の八重雲を分けてという、
これ天孫降臨の話です。八重雲かき分けてね。で、一柱の神をお下しになった。その日の巫女は飛ぶ鳥の清見原の宮で、あ、ここも明かりしなきゃいけなかったですね。神のままに統治なさった。いや、もう歌では完全に皇太子でなかった草壁の巫女がもう天下王様になっていたと歌では読まれてるわけですね。そうですよね。で、そしてこの国は天皇が支配する国とおっしゃって、これは持統天皇を指すんですかね。難しいところですね。一応持統天皇ですね。まあ歴代の天皇でもいいですね、が支配する国とおっしゃって、天の原の岩戸、これ岩戸神話ですね、岩戸を開いて神としてお登りになった、あるいは神として登られたのでという。そこで我らが大君となられる巫女の御事が、これは草壁の巫女です、ひなみしの巫女ですが、雨の下を治めになる世は春の花のようにたっとくめでたいことだろう、満ちる月のように満たされるだろうと、天下方々の人々は大船に乗った気持ちで巫女を仰いでお待ちしていたが、何と思われたのか、ゆかりのない真由美の丘に、通説奈良県高取町ですねに、宮柱をふとふとと建てられ、御殿を高々と建てられたが、朝のお言葉もなく日月が積もり積もってしまった。日月でもいいですね。それゆえ巫女の宮人は途方に暮れている。まあ、こんな歌なんですね。で、別本でまたサスタケの、私これ筑紫を補いました。万葉集でサスタケのとくるともう筑紫なんですよ。筑紫なんですね。筑紫の巫女の、これで福永の天武天皇イコール筑紫の君幸山という説がつながるの分かりますね。の巫女の宮人たちは途方に暮れたままという、これがまず長歌でございますね。さあ、それでですね、その真由美の丘っていうのがどこにあるか、いや、これを最後の一句から言っても別のあるに曰くから言っても、さすたけの筑紫のどっかにあるんですね。それは天武天皇が壬申の乱の後に全ての日本国を領地されておりますんで、もうこの豊国も全部入っちゃうわけです、筑紫にね。だから古事記読んだ方はお分かり通り、あの宇佐八幡、宇佐の宮っていうのは筑紫の宇佐の宮になってたでしょ。あれ豊国ですよ、本来どう考えたって。武前の豊国ですよ、豊国の宇佐ですよ。それがもうすでに日本、あの古事記で筑紫の宇佐って書いてありますよね、に神武天皇入られるんですよね。まあ、あそこも書き換えですよ、これも書き換えですよ。だからこれやっぱり豊の国ですよ。だって私もすでに飛ぶ鳥の清見原の宮赤村に置いてありますもんね。当然豊の国です、豊の国の真由美の丘ですね。だからもうこれ通説の奈良県高取町を消してあるわけです。はい。で、これはですね、あの先週水曜日、実は私大東小学校で小学校6年生大東小と今東小の、小学校6年の生徒さんたちを相手にですね、なんと日々子の話したんです。で、それでね、あの大東小の、ね、生徒さんたちがね、このね、建徳寺古墳、建徳寺2号墳に見学に行ってたんですね。それで私は大和国田川説唱えてますよと、で古代田川には天皇がいたとも言ってますよということでね、でちょうど彼ら小学校6年生さんたちはここで学習してですね、この館の人からですね、いや、これあの田川にあの豪族がいたという証なんだよってこう聞かされたわけですね。ところがなんとですね、この横穴式石室ね、複室構造なんですよ。棺を納めるところと原室と、その手前にもう一つ部屋があるんです。で、奈良県は石舞台のように単室一部屋しかない。で、宮古町からこのタワーにかけて、なんと石室古墳は二部屋、あるいは宮地崎神社みたいに三部屋あるんですよ。で、これはね、もうはっきりあの宮古町のね、学院さんが言ってる通り、これは皇室、天皇の墓なんです。
奈良県の石舞台より宮古町や田川のこちらの複質構造の石室古墳の方が身分は圧倒的に高いわけです。で、1400年前の6世紀後半頃と一応考古学の人たちは言うわけですね。で、このすぐ横にですね、実は建徳寺1号墳がありました。もうほとんども道路にかかっててほとんど壊されてました。ところがすぐその奥に実は2号墳残ってまして、これが副葬品も出てほとんど部屋が完全に残ってたんですよ。だから直径20メートル、高さ3メートルで横穴式石室を持つ円墳と、で石室はしかも複質構造、皇族の墓なんですよ。で、奥の部屋は縦横2メートルほどの正方形になっており、内部から鉄塔、鉄属、トース、バグ、三飾りが出土しました。古墳が築かれたのは今から1400年前の6世紀後半頃と。はい、もう福永の日本書紀の解読から来る回答です。1号墳壊されて今跡形もありません。除名天皇、天智天皇のお父さんの墓だったようです。じゃあ2号墳誰か、なんと日本書紀出てきます、おしさかの彦人大江の巫女です。で、きさきが新手姫の巫女です。除名天皇のお父さんお母さんです。天智天皇のおじいさんおばあさんですが眠っていた可能性があると、この前王東省の6年生たちに言ってきました。豪族どこの騒ぎじゃありません、皇族です天皇家の一員がお眠りになってましたよ。まあ生徒さんたちみんなびっくりしてました。はい、え、大戸町に天皇がいたのっていうか、いたんだよって感じで、教育上よろしくない感じがしますね。いや、大評判でまた7月3日行きます今度は万葉詩を教えに行きます。さあ、それで先ほどが長歌でしたね。今度は168番と169番半歌2首です。はい、ここに久方のってこう出てきますね。茜さすとありますね。で、ある本、九段の歌を持ちて、後の巫女の命の、荒木の宮の、時を、あ、違いますね、九段の歌を持ってですね、後の巫女の命の荒木の宮の時の、歌の、返しとなすと、こんなことは書いてありますね。はい、これ通説です。草壁の巫女の塚神明古墳、あ、ここに奈良県高取町佐田にあるとされています。これは私がいつも言うところの784年桓武天皇の御代に、この九州に、奈良時代まで九州に都がありましたね、大和王朝のね。これが近畿に移ったのが784年です。その784年以後にこっちにあった草壁の巫女の中身もどうやら向こうに持っていかれたという可能性、いわゆる回想というのを考えておりますね。うん。さあ、それからいきますと、私は皆さんに、いや、こっちの筑豊に草壁の巫女の墓、お墓どっかにありゃせんじゃろかと考えよるわけですね。さあ、その半歌2首読み下しです。久方の雨見るごとく仰ぎ見し、巫女の帝の荒れまく推しも、久方の大空を仰ぎ見るように仰いで見たひなみしの巫女、草壁の巫女ですね、の御殿がこれから荒れると思うと惜しいことである。どこに葬られたか、さっきの長歌にある通り真由美の丘ですね。真由美の丘ですね。この真由美の丘がどこにあったかちょっとやりたいわけです。はい、半歌の2首目。茜さす日は照らせれど、ぬばたまの夜渡る月の隔楽おしも。茜さす天の日は照っているが、夜空を渡る月の隠れてしまうことは実に惜しい。天皇は増しますけれど、これは持統天皇ですかね。巫女の講ぜられたことが惜しいと。そして一番この2首の最後に、ある本九段の歌を持ちて、後の巫女の巫女と、なんと竹地の巫女だっちゅうんです。菅原道真公が中つけられたんですね、の荒木の宮の時の歌の返しとなせりと、まあ、こういう中がわざわざつくわけでございますね。
さあ、それでこの歌、唱歌の一番最後に、柿の素遊び人まろの作る歌でしたね。とか、この講座で皆さんは柿の素の人まろが亡くなった年、というか柿の素の人まろが、持統文武朝の一番遅いですよ。持統天皇、文武天皇の頃の宮廷歌人というのが、普通の万葉集の解説でしたよね。それに対して私、柿の素の人まろが実際に死んだ年っていうのを出しちゃいましたよね。天武天皇4年、西暦682年5月15日のちょっと後ですけどね。に、これは蜀日本紀にあります柿の素の遊び、猿が亡くなったという記録が和道元年、実は708年というところにあるんですが、いや、それよりも早く682年に、実は柿の素の遊び、人まろ、イコール柿の素の遊び、猿、イコール猿丸太夫が亡くなってるんですよ。どこで？河原の土地で。なんちこと皆さんずっとやってきたわけですね。今日初めての方、頭痛いですね。何言うとですか？この高周波な感じでね。はい。これ和道開示の話でわかるんですね。さあ、そうしますとね、今度は170番です。ある本の歌の一首ですね。島の宮、曲がりの池の花千鳥、人目に恋て池に数々。こんな歌があるんですよ。で、島の宮の曲がりの池の花千鳥も、巫女、もちろん、平菱の巫女、草壁の巫女ですね、の皇居を寂しく思い、人目を恋しがって池にくぐりもしない。まあ、こういう挽歌が読まれてるわけですね。170番でね。さあ、ここから行きますよ。この島の宮。これがそのまま草壁の巫女の宮だと考えますと、ここに一つヒントがあるんですよ。曲がりの池って。で、これは通説ですが、近畿の曲がりの池跡っていうとこ本当にあるんです。これが先ほど言った石舞台古墳です。ね。で、これ飛鳥川だっちゅうんです。私は飛鳥川も赤村から行橋に流れてる川だと言いよるんですがね、もともとはそっちだと言いよるわけですね。そしてこれ下に、これは近畿の側です。奈良県側ですね。崇神天皇の矢羽の道の曲がり丘の上の御捧っちゅうのがあって、そこに堀、池がやっぱりこうあるわけ。ところが、筑豊の皆さんにとって曲がりって言ったらどこかっていうと、ここにも河原町って書いてある。曲がりかね両母三高地。河内横領があるとこです。いや、私はやっぱり河原町だと本気で思うとるわけです。ね。近畿はこれ移った先ですか。いや、その元はこの辺り、この近くですよ。あ、池を構えてらしたんですね。草壁の巫女の邸宅はね。それが万葉集から分かってくるんですよ。はい、これ、河原一ノ岳、私の言う、うねび山です。この辺りが、曲がりかねの駅です。ね、中津原ありますね。そしてですね、河内横領というのも実はこの辺りですから、これが曲がりかね両方だったんですが、曲がりかねって曲がりの土地って結構広いですね。で、この辺りにですね、いっぱい池があるんですよ。古代のダムの跡が。唐人の池とか。だから多分草壁の巫女さんの邸宅はこの辺りにあったんじゃないかなと思いよるわけです、私はね。すいませんね、いつも勝手なことばかり申し上げました。鏡山の下にあるやつそうです、そうです。鏡山神社のすぐ横。鏡山こっちですその右側いや、のここです、ここです。川この中辺、横領はそこら辺ですね。河内をこの辺。あれですね、宮内庁管轄。そうそうそう、曲がりかね両方ね。明治27年に宮内庁の前身のお役人が、横琴さんというところに行かずに、こっちの岩を勝手に指定して帰ったという。おかげで横琴さんが今でも入れるわけです。で、あれは実際に神武天皇陵でしたけどね、私に言わせると。これはね、福岡市の大濠公園に浮かんでる水鳥ちゃんです。いや、こういうふうに池に飼ってたんでしょう。やっぱカモでしょうね、いたのはね。
はい、まあ、そんなことを考えとるわけです。まあ、これちょっとイメージしてください。この辺りのところに島の宮があって、そこにやっぱり周りの池があって、でそこにこう、まあ、水鳥がこう放たれていたんだ、そういう歌ですよね。これで大体想像つきますでしょ。島の宮の曲がりの池の放ち鳥も、巫女の皇居を寂しく思い、人目を恋しがって池にくぐりもしないと。こういう歌なんですね。はい、イメージできましたね。さあ、そうしますとね、今日これからすごいんですよ。一気に23章やりますよ。巫女の巫女との宮のトネリラ、悲しみ痛み、作る歌23首というのが短歌で23首、これからずっと171番から190番頭まで続くんです。ゆっくりいきましょうね。そんな焦んなくてもいいです。そんな難しい歌じゃないです。はい、高テラス、原文と対照したら分かりますね。我が日の巫女のよろずよに国知らさまし、島の宮は も、やっぱり島の宮ですね。大空高く照らす火の巫女が、結局天皇になれなかったんですがね、やっぱり火の巫女って呼んでますね。火の巫女が万世かけて、この国土を治めにもなろう、この島の宮はまあと。いやだから、トネリたちは、草壁の巫女のトネリたちは、自分たちのお仕えする巫女様がやがて天皇になられてこの国を治めるだろうと、まあ、そう想像し期待してたわけですね。それがやっぱり若いうちにお亡くなりになったんでちょっとがっくりしとるわけですね。大空高く照らす日の巫女が万世かけてこの国土を治めにもなろう、この島の宮はまあ、やっぱりトレリリこれだけ慕われて23首、これが全部別の人の歌の一種だったら最低延べ23人ですよね。23人が歌ってるんですよね。一人が全部歌ったとはちょっと思えないんですがね。はい、172番、ゆっくりゆっくり言っても全部で23首長いですよ。島の宮、上の池なる花千鳥、また花千鳥ですね。あらびなゆきそ君まさず、島の宮、上の池なる花千鳥、あらびな雪そ、君まさずしとも。島の宮の上の池、上の池っちゅうんだから、これは何だろう、ほとりかな。ほとりの池なるじゃおかしいか。でも島の宮の中にある池なんですよね。ひょっとしたらほとりかもしれませんね。ちょっと保留しておきます。とりあえず上野と読んでおきます。島の宮の上の池にいる花千鳥よ、人に疎くなりゆくな、君はいらっしゃらなくなっても。坂部の巫女がお亡くなりになったけれども人と疎遠になってくれるなと、まあ、鳥に呼びかけながら亡き巫女を見たんだという歌い方になってますね。まあ、鳥に託して自分の巫女を失った悲しみをその鳥ちゃんに、水鳥の方に向けて歌ってるわけですね。花千鳥よ、人に疎くなりゆくな、君はいらっしゃらなくなってもと。まあ、万葉集はそういう間接的な歌い方で、まあ、自分の心の内をまあ強調するわけでありますね。23首のうちにまだ2首です。はい、さあ次です。173番、ずっと同じ題名ですよこれ。高テラス、173番ですね。高テラス、我が日の巫女の、草壁の巫女ですね、日南市の巫女ですね、日の巫女の今しせば島の帝は荒れざらましよ。高テラス、我が日の巫女の今しせば島の帝は荒れざらましよ。大空高く照らす日の巫女、日南市の巫女、草壁の巫女がおいでになられたならば、この島の御殿は荒れないであろうものを。ご主人が亡くなると宮もその後継ぎがいない限りはもうすぐ廃れていくんですね。もうそれを予測しても悲しんどるわけです。この島の御殿は荒れないであろうものを、もうすぐに荒れ行くんですね。
本当不思議ですね。人の家っていうのは人が住まなくなるとあっという間に朽ちていきますもんね。人が住んでる限り修理するかないか知らないけど、家って生き続けるんですよね。はい。さあ174番です。外に見し真由美の丘です。この字で真由美ですね。この字も使いますね。真由美の丘も君ませば床津帝と殿いするか。外に見し真由美の丘も君ませば床津帝と殿いするかも。今までよそに見ていた真由美の丘も今葬られました。今は君がいらっしゃるので、いつまでも変わらぬ御殿として殿いをすることよ。昔は何日間ぐらい喪に伏したんでしょうかね。舎人たちも相当長い間、まあ今は相当省略になりましたけど、江戸時代までは本当に四十九日ですよね。四十九日成仏なさる日までみんなずっと通ったんですよね。あれね、四十九日ずっとやったんですよね。お前ね、この人仏教はそこまで、いやもう、もうはっきり伝わってます。神道のことは大体100日やから1年使えるからランタンに変わる。神道は1年歳って、はい、中国は孔子様の時代は3年でしたね。もうね、唐の時代も3年でしたね。だからもう100日ぐらい考えてもいいかもしれないですね。その方の住んでたところが荒れ果てていくまでっていうね、それだけのものがみんなが去っていってしまう。最終的には一番長い人は年単位かもしれませんね。やっぱいい発想です。今の我々みたいにもあんまりも近代化されて1日で四十九日もやっちゃうなんていうね、あの超スピードに比べると、いやこの人たちは本当に3ヶ月も1年もね、ずっと通い続けたかもしれませんね、お墓にね。一応神の子孫だと名乗ってるわけだから。そうですよね。1年くらいまた後もしかないですか。そう考えましょうか。私はそう思って、はい、いや、よかです、よかです。さっきの水鳥の話でもそうですけど、シーズンになって鳥が去っていくっていうのは、じゃあ冬の間はいるけど暖かくなったら帰ってくる、また帰ってくるでしょ。でもそれが去っていかないでおくれ、それも捉えられてますね、視野にはね。いろいろ考えるとまた戻ってくるだろうとは。だから戻ってくるまでは、戻ってくるまではやっぱりあれですかね、ずっとお参りするんですかね。人がだからそこまで寄りつかなくなるというか、新しい勢力の人が流れていく。まあやっぱりみんな再就職したりはするでしょうからね。でもそれでも最後までやっぱり慕う人が何人かは最後までやっぱりこうね、お参りするというか。宮家であってもいつまで行っていても別にその何かくれるわけでもないし、何にもないですね。再就職しないと、はい、切り替えは早い。さあこういう書き方もしますが、真由美の丘がどこでしょうね。真由美の丘ってどこ場所なんですか。天国じゃない、本当に丘です。前の丘っていう場所があったんです。そこに葬られたんですね、草壁の巫女ね。うん、それは歌から考えてもそれはもう間違いないですね。さあまた続きますよ。175番、夢にだみミスありしもの大しく宮でもするか左妃のくまみよ。左妃のくまみよっていうのがなんかいろんな書き方があってですね、難しいですね。原文は左妃ってこう書いてあるんですよ。左妃のくまって、左妃のくまみよってね。これがね、本当に澤田先生とかもう江戸時代以来の万葉先生の先生たちは左妃、ヒノキに変えちゃうんですね。左妃のくまみよって読ましちゃうんですね。夢にも見なかったものを晴れやらぬ心で宮への出仕をすることよ。だから葬式が、門が完全に開けるまでは何人かがずっとこの島の宮にお仕えしてるわけでしょうかね。宮への出仕をすることよ。それで私分かんないんで元に戻して、左妃の熊のあたりを通って、
こういうふうに解釈したわけです。多分島の宮に通ってるんだと思うんですがね、島の宮とお墓と真弓の丘のお墓と行ったり来たりしてるんじゃないかなと。まあ、それ以上根拠ないです。176番、雨土と共に応援と思いつつ使え祭りし心互いぬ。雨土と共に応援と思いつつ使え祭りし心互いぬ。雨土の続く限りはと思いつつお使え申していた思いとは違うことになった。トネリたちもやっぱりあまりに早く草壁の巫女が、ひなみしの巫女が亡くなられたんで、やっぱ相当がっかりしているんだということも伺いますね。まあ、それだけひなみしの巫女、草壁の巫女に寄せる期待も大きかったがゆえに、まあ、ずっとこのお方が後に天皇に仕えても長く長くお仕えしようと思って、その最初の思いとやっぱりあの巫女の唐突らしいというか、ほとんど早い死に溶接に対して最初の思いとは違うことになったと、そういう嘆きを読んでるわけですね。やっぱり明らかに挽歌、棺引き歌ですね。佐比の熊、これもね、もう地名が全然見つからんとですよ。この河原あたり中心で探してるんですけどね。さあ177番です。朝日てる佐田の岡部、あの通説の側の奈良県のところにやっぱり佐田ってあったでしょ。写真残ってますよね、前の方の写真。うん、塚神明古墳とかいうとこ、そこに高取町佐田ですよね。佐田です、そうです。やっぱりそこ佐田でしょ。これですよ、やっぱり佐田ね。でこの沙汰ってこの字、万葉仮名当ててあるんですけど、訳すときはこっちの沙汰なんですよ。万葉仮名みんなこう言うんです。そこを意識してます、はっきり言って。沙汰の岡部に群れいつつ上が泣く涙止む時もなし。朝日てる沙汰の岡部に群れいつつ上が泣く涙止む時もなし。朝日のてるサタの岡部に、私は元に戻してますけどね、サタの岡部に集まっていて、自分たちの泣く涙も止む時もない。本当に慕ってたんですね、草壁の巫女さんもね。涙の止む時もない。まあ、決して大げさじゃなく、本当に心から傷んでるんでしょうね、みんなしてね。はい、178番です。見たたしの島を見るとき庭たずみ、こんな字ですね、庭たずみ。流るる涙止めぞ枯れつる。見たたしの島を見るとき庭たずみ、流るる涙止めぞ枯れつる。一応原文の方は少し分かち書きをして、こう句ごとに切ってありますね。で書き下し文になっちゃうとみんなこうくっつけちゃって、はい、役です。お立ちになる島。もちろん生前のことですよ。草壁の巫女のね、お立ちになる島を見るときには、流水のように流れる涙を止めかねることだ。真弓の丘のお墓から、また島の宮に戻ってくるわけです。で、そこに生前草壁の巫女が立っていらっしゃった島。それを見るときには流水のように、そこに流水があるんですね、どうやらね。流れる涙を止めかねることだ。だから真弓の丘行っても泣いて、島の宮に戻ってきても泣いてるわけです。うん、やっぱり挽歌ですね。まあ、この歌が本当にトネリたちの、その複数のトネリたちの心から読まれた歌であれば、やっぱり草壁の巫女さんは自分のトネリに対してはもう本当に優しい人だったんでしょうね。まあ、そういう人柄を伺います。いや、優しいからこそ大津の巫女が追い詰められて亡くなっていた時に、それを逆に気に病んでまた早死になさったという話と一節ともまたつながっていきますよね。草壁の巫女にはそんな罪ないわけですよ。うん、お母ちゃんがちょっと暴走しちゃっただけです。持統天皇がね、
宇野のサラさんちゃんがね、はい、はい、179番です。立花の島の宮には赤ぬかも、沙汰の壁に殿石に行く。こんな歌ですね。立花の島の宮には赤ぬかも、沙汰の壁に殿石に行く。立花の島の宮、立花のがつきましたね。島の宮では満足しないからか、沙汰の壁に殿石に行くことだ。じゃあ沙汰の岡部と真由美の丘っていうのは、これがまたどうも同じ場所なんですかね。あるいは最上の場所とお埋め申し上げた場所がちょっと違うんですかね。これは今となってはもうちょっとわからないとこですね。でも後半みんな沙汰になっていきますね。宮は島の宮ですね。最上は間違いなく真由美の丘ですね。真由美の丘の跡ですから、これが写しはぶった先ですかね。はい、まあ、そう考えておきましょうかね。沙汰の丘部に宿直をしに行くことだ。はい、どんどん行きましょう。まだありますよ、193番あたりまでね。三鷹市の島尾も家と住む鳥も、アラビナ行きそ年変わるまで。三鷹市の島尾も家と住む鳥も、アラビナ行きそ年変わるまで。お立ちになる、やっぱり生前の坂部の巫女ですね、がお立ちになる庭園を住処としていると鳥で、島の宮の、池ですね、鳥も進んでいくな年が変わるまでも。あれ、これ渡り鳥じゃなくてずっとここに居続けるんですかね、この鳥ちゃんは。うん、そこはちょっとわからないですね。カモだったらやっぱ飛んで帰りますかね。はい、シベリアに帰っちゃいますね、本来はね。はい、さあ181番、また続きます。三鷹市の島のありそう今見れば、追いざりし草追いにけるかも。三鷹市の島のありそう今見れば、追いざりし草追いにけるかも。お立ちになる潜水の右輪を見ると、前には生えていなかった雑草が生い茂ったことだな。もう荒れ始めましたね。お立ちになる潜水の右輪を見ると、前には生えていなかった雑草が生い茂ったことだな。もう草壁の巫女にお仕えしたトネリさんたちが一人2人3人4人と少しずつこう減っていってるんでしょうかね。庭の手入れも、まあ、十分にできなくなってんのかもしれませんね。三鷹市の島のありそう今見れば、追いざりし草追いにけるかも。こうするとやっぱ蹴るという助動詞生きてきますね。今見れば、今まで気づかなかったことに初めて気づくというのを表すのが蹴りという助動詞ですね。生きてますね、この歌の場合ね。今初めて気づいたんです。坂部の巫女が亡くなった後にです。もう随分経ちました。うん、今まで生えてなかった雑草が生えてきたことだなって言ったんですね。ことだなです。これがケリの役です。ことだな、今まで気づかなかったことに初めて気がついたことを表す、そういう助詞ですね、助動詞ですね、これね。もう次の歌、この字がもう出てこないですね。iPad でもね、iPad でもね、本当にもう苦労しました。これで、とくらってましてますね。で、こっちでこう書き直して、とくらですね。とくらたて、かいしかりのこすだちせなば。違いますね。かりのこすだちなばですね。やっぱり、まゆみの丘に、飛び帰り、コネ、コネですね、これでね。飛び返りコネ。まあ、一応、訓読で、とくらたて、かいしかりのこすだちなば、まゆみの丘に飛び返りコネ。鳥屋をこしらえて飼っていた。ここに狩りって書いてありますから、さっきの写真、大堀公園当たってますね。狩りの子が巣立ったならば、まゆみの丘に飛び移っておいでよ。またまゆみの丘になっちゃいましたね。
歩みの丘と沙汰の丘が同じなんですかね。どっちがちょっと広いんですかね。どっちが狭いんですかね。ほぼ同じ場所って考えざるを得ないみたいですね。九州弁ですね。何が？入ってこんねでしょ。お、帰ってこんね。そう、九州弁です。やっぱり帰ってこね。いや、関東語だったら来なさいですよ。そうですよ、ね。おこねですよ。そう書いてあれば帰ってこね。いいね、こんね。九州弁当たり。素晴らしい。皆さんだいぶ育ってきましたね。あ、いいですね、これ九州弁ですね。入ってこんね。はい。名古屋だった。名古屋、はい、名古屋って。私40年こっちで。そうですか。いや、あそこも熱田神社なんかは多分こっちの倉手の熱田神社さんから行ってるから、物部さんがね、握った物部さんが。いや、意外と名古屋弁も九州弁かもしれないですよ。熱田神社あたりは。はい。この辺よりはるかに。ありがとう。優しい。もう名古屋弁で言うと通れんで、名古屋人って喋り方は遠回し？喋らない。喋らん。テレーテレー。それはあるんです。だから九州人が言ってああって言って喧嘩しかけても喧嘩になる。ああ、筑豊弁とは相入れない。何分が通れないなって言われたら喧嘩になる。ああ、本当だ。やめやめやめ。そういう言葉なんです。だから。いやー、おー、なるほど。あ、そういうところをやっぱりやっていくと面白いですね。うん。うん。うん。あ、それは良かですね。はい。そういうところもやってみたいですね。いや、だって長崎のバッテンが東北に本当はあるんですもんね。あるんですよ。東北のバッテンと長崎バッテンが、うん、バッティングするんですよ。これはダジャレね。はい、まだ続きますよ。183話。我が帝、千代と言葉に栄えんと思いてありし、我し悲しも。我が帝、千代と言葉に栄えんと思いてありし、我し悲しも。我が巫女の御殿は、もちろん草壁の巫女、ひなましの巫女ですね。地をよろずように永遠に栄えることと思っていた自分が悲しいことよ。彼らにとってやっぱりできる限りお仕えしたかったから永遠の存在だったんですね。ひなみしの巫女、草壁の巫女がね、早死になさったんですよ。永遠に栄えることと思っていた自分が悲しいことよ。で、巫女がお亡くなりになったから、もうやがて御殿も荒れていくんだというさっきの予測の歌ありましたね。やっぱりその同じ傾向にありますね。はい、まだ続きます。184話、本当に長いでしょ。長いけど短歌だから分かりますよね。品菓子の鍵の帝にさもらえど、昨日も今日も召すこともなし。ことがね、原文は言葉のことになってますね。で、ここに他の、例えばこんな万葉集の本では、こと、事件の字で解釈してある、読み下してある本もありますね。どっちでもいいです、こと、お言葉でもことでもね。で、品菓子の水の蓄地の帝に志向している、お使いしているけれど、昨日も今日も、お召しになること、お召しになる言葉もない。もうそれは亡くなられたんですもん。生きておいでの時には、おい、お前、えちな感じで呼ばれてたんでしょうね。そのお声、お呼びになることもない。これがやっぱり、生前、そういうふうにこう声をかけられていた舎人がですね、あ、もうそういう声も、お声がけもないんだということを悲しんどるわけなんですね。これはもう本当に日常生活をそのまま切り取ってあるんで、やっぱり亡くなった、ひなびしの巫女、草壁の巫女さんを悼んでいるという気持ちがよく出てますね。鍵の帝ってあるから、どっかあれですかね、こう、先ほどの、池の一番最後はどっかで少しこう、段差になって落ちてるんですかね。
茶木の帝って書いてありますもんね。東門はそっちに水がこう落ちるようになってて、少し大地にでもなってるんですかね。こうなって降りてるんですかね。うん、東の方で、まあ、滝の帝ってこう歌い方してますもんね。水の落ち口の帝に思考しているけれど、昨日も今日もお召しになることもないと、こういうふうに歌ってあるわけです。うん、さあゆっくりいきましょう。はい、185番、水筒と磯の恨みの岩つつじ、木柵道をまた見なんかも。この読み方ちょっと面白いですね。ここに明らかに木って書いてありますよね。うん、これが岩つつじですね。木柵丘柵道をまた見なんかも。これちょっと面白い読み方ですね。はい、木柵道をまた見なんかも、水に沿った右はまた出てきましたね。の入り江の岩つつじ、入り江って呼んでありますね。すぐ近くまで川か海が来てるんですかね。入り江の岩つじの茂く咲いている道を再び見ることであろうかな。あれ、この人はもうそろそろ島の宮を去るんでしょうかね。水に沿った右輪の入り江の岩つつじの茂く咲いている道を再び見ることであろうかな。こうやってどうやらトレイが1人、2人、3人、4人と、だんだんと少なくなっていくんですかね。はい、186番です。ひとひには、ちたび参りし、ひんがしの、大き帝を入りかてぬかも。ひとひには、ちたび参りし、ひんがしの、大き帝を入りかてぬかも。一日に幾度も幾度も参入した東の大きな帝を参入しかねることだ。これはまだ島の宮に通い続けるトレリの歌ですね。しかし巫女が生きていらっしゃる時には何度も何度もこう入ってきた東の大きな帝、もう巫女が亡くなられた後は参入しかねることだ、入りにくいことだ。悲しいんですね。やっぱりそこにかつての巫女さんとの生活が忍ばれますからね。もうその巫女さんが今この島の宮にはいらっしゃらない、なかなかに入りにくいことだと。まあいろんな人がやっぱりいろんな歌い方で雛見氏の巫女、草壁の巫女の死を皇居を悼んでいるということがよくわかるかと思います。さあ187番、まだありますね。193番までですから、連れもなき、これ読みにくいですね。これで連れもなきですよ。沙汰の丘辺に、また出てきますね。沙汰の丘辺に帰り場、帰りおればですかね。これ帰り場、未然形ですかね、どっちですかね。まあ、帰り場で読んでおきますか。島の、島の三橋ですね。島の三橋に誰か住まわ、ここに三橋って読んであります、書いてありますもんね。連れもなき沙汰の丘辺に帰り場、島の三橋に誰か住まわ、今までは何の縁もなかった沙汰の丘辺、弓の丘に移ってきていると、島の池のお橋のところには誰が思考しておるであろうか。あら、島の宮と沙汰の丘辺と、いなくなっているトネリさんもいるけど、残っているトネリさんたちで島の宮にいるトレリさんと沙汰の丘辺、お墓のところに、まあ、今日構えるというか、巫女をお祭りする人たちとなんか別れ住んでるような歌い方ですね。先ほど言ったようにもがりが長いとするとね、お祭りをして
お祭りをしている人たちと奴隷さんたちと、でそれからあの島の宮がすぐに荒れないようにまあ管理して残っている人と、これですよね、誰が施行しておるであろうか、誰が使えているであろうか、誰も施行してないかもしれない、荒れっぱなしかもしれないって言ってる。ああ、これがやっぱり一人巫女さんが亡くなった後の家の様子と墓の様子と分かれていくんですね、どうやらね。僕たちにも今の僕たちはちょっと想像もつかない、まあ、お祭りの仕方っていうんですかね、想像の仕方ですよね。それしか考えられませんね。島の池の見橋のところには誰が施行しておるであろうか、心配してるんですね。サタの丘に勤めてる人たち、トネイさんたちがね。はい、まあ、そういうことです。さあ188番です。朝曇り、この字がね、原文はどうも雨冠のような気がするんですがね。188、多分、あ、これもやっぱ覆すという字ですね。中西進さんの本でもね、いや本来これ雨冠のはずだと思うんですがね。一応原文こう書いてあります。で一応これ曇りって言うのがしてますね。で朝曇りって言うんで、ね、朝曇り、日の入りゆけば三鷹市の、また出てきましたね、三鷹市の島に降り入って嘆き鶴かもと、水鳥に合わせて鶴とかもという、こんな使い方してありますね。同じかもしれないです。上が雨冠やった霞ですね。霞ですね。霞、はい、だ曇りと霞と、まあ、似たような使い方します。はい、朝曇り、日の入りゆけば三鷹市の島に降りて嘆きつるかも。朝曇りのために日が雲の中に入っていくと、巫女のお立ちになった島に降りていて嘆いたことである。そうするとやっぱりまず島の宮に残っているトネリがいますね。この歌から行くとね、やっぱ管理してる人いますね。で朝雲のために日が雲の中に入っていくと、草壁の巫女、稲見氏の巫女のお立ちになった島に降りていて嘆いたことである、とこういう歌い方になりますね。やっぱり両方に分かれてますね。さあまだ続きます。189番、また続くんですよ。朝日てる島の帝に大欲しく、人おともせねば猛羅悲しもと、こんな歌ですね。朝日てる島の帝に大欲しく、人おともせねば真羅悲しも、猛羅悲しもですね。朝日の照っている島の御殿におぼつかなく、人の気配もしないので、もう一人か二人か二三人かぐらいしかいないんですかね。人の気配もしないので、まことに物悲しい思いのせられることよと。いや、だんだん寂しくなっていくんですね。わずか23首のうちでどんどん寂しくなっていきますね。はい、さあそして100、やっと190です。あと3首ほどです。巻き柱、ふとき心はありしかど、この我が心沈めかねつも。巻き柱、ふとき心はありしかど、この我が心沈めかねつも。巻きの柱のように太いしっかりした心はあったけれど、今のこの自分の心を、悲しみ沈んでるんですね、を抑え沈めかねたことだ。そう、やっぱ草壁の巫女のこと、生前の草壁の巫女のことを思えば思うほど、その御殿の巻き柱のように太いしっかりした心はあったんだけど、今のこの自分の心、悲しみ嘆いて、まあ、落ち込んでいく心ですかね、の心を抑え沈めかねたことだと。これやっぱ島の宮に残っているトネリさんの歌ですね。あれやっぱりもう通ってんですかね、ずっといる人、通っている人、いろいろあるんですかね。さあ今日後半のハイライトに入っていきます。191番、これです。
これ「け」ですね。でこんな字当ててありますね、普通ね。あの晴れと「け」の「け」です。晴れ、非日常、け、通常、うん、あのけ、け衣を解き方負けていでまし、し宇田の大野は思えんかも。け衣を解き方負けていでまし、し宇田の大野は思えんかも。みかりの時節が近づいてお出かけになった宇田の大野のことは、もちろん通説の先生たちはこれ奈良県の宇田ということになる。今日後半これに、この三狩と宇田の大野、ここにちょっと注目して後半少し継ぎ足します。皆さんにはちょっとプリントはギリギリ間に合ってませんけど、あとまた後で YouTube で見てください。大野のことは今よりはとも思い出されることであろうか。三狩の季節が近づいてお出かけになった宇田の大野のことは今より後も思い出されることであろうか。さあ皆さんの記憶なんかどっか覚えあります？宇田の三狩、大野の三狩、ひなみしのみこの歌、うん、後で思い出してもらいましょう。はい、後でやります。もう一回。さあ192番、終わりから2週目です。朝日出る沙汰の丘辺に鳴く鳥の夜泣き帰ろうこの年頃ですかね。朝日出る沙汰の丘辺に鳴く鳥の、夜泣き帰ろうこの年頃。朝日の照る沙汰の丘辺で鳴く鳥の夜泣きの声がなんとなく違って聞かれるようになっているこの年頃は。隣の心境にも変化が見えてきましたね。夜泣きの声が、鳥の夜泣きの声が以前と違って聞かれるようになっているこの年頃はって言ってますから、先ほどの松尾さんが言われた通りもう1年近く経ってるのかもしれませんね。長いですねやっぱりね、もうに服す期間がね、まあ、そういうことがちょっと読み取れようかなと思います。はい、さあこれがやっと最後です。193番、面白いですねこれ。はたこらがですね、これね全部万葉仮名ですね。で解釈こうですね、読み下し。はたこらが夜昼と言わず行く道を、我は皆ことごと宮地にぞする。はたこらが夜昼と言わず行く道を、我はことごと宮地にぞする。畑仕事のお百姓たちが夜も昼も通う道を、自分はすっかり宮塚への道としていることだ。沙汰の丘ですね、真弓の丘ですね、巫女のお墓ですね、そこに通う道ですね。普通は畑仕事のお役所さんたちが通ってるんですね。それを今は宮塚への道、巫女のお墓のことを宮とも言ってるのかもしれませんね。宮塚への道としていることだ。あれは島の宮に戻る時ですかね、どっちですかね。まあいずれにしろそのすぐ近く通る道は、すぐそばはお百姓さんたちが夜も昼も通っている道なんですね。そんな道の両方に多分島の宮があって、沙汰の丘、真弓の丘のお墓と、まあ、両方あるんですね。だから農民と一緒なんですよ。都という概念ではなく、農民とか住んでるところにお墓もあったし、そうだから宮の周辺に、都の周辺にいっぱいお百姓さんたちがそんなに田畑ちゃんとやってるんですね。そういう中に古代のというか、これまだね、あの持統天皇のまだ頃ですけどね。でこの時は、間違いなくその飛鳥清見原の宮の近くですもんね、河原の近くですもんね。その後の今の都っていう概念から言うとピンと来ない。
そういう大都会だけ思い出しちゃったらダメですね。もう周りはもう全部こう田畑で農民がすぐそばにこういるという。そうですね。でも越前に行ったってあの国府がある周りはもうみんな漁民だらけでしょ。平安の都ね。ところが平安の都の中にやっぱりこう庶民がいっぱいいますもんね。ですぐ郊外がもう都のすぐ外がもうみんな田畑ですもんね。まあ一応東宮様ですね。東宮様もそんな田舎です。ちょっとなんかピンと来ないです。来ないですね。いわゆる宮古でしょ。いやいや。福原長者丸石。で、飛鳥清美原の宮古、赤村の大丸。いや、だからそんなに僕たちが考えるほど都会化されてないですよね。今本当にあれドラマ作られてる。ね、頭に入っちゃう。だから毎年読んでいくとあれでしょ、あの宮にいてもなんか漁師たち の, あのこう網を引く音声が聞こえたりとかいう歌ありますもんね。だからすぐ近いんですよ、庶民の生活が。あの平安時代のね、あのでっかい平安京を持っちゃうとダメですね。はい、あのなんか厳しとか走り回ってる周りはなんか盗賊だらけ、民家だらけという感じの捉え気づかれてる。そうですね、もう鎌倉時代に なるとやっぱりね、北条家なんかね、火事が起こってね、ほとんど都の3分の2が焼けちゃったなんて話もありますもんね。はい、平安神宮とかもですね、もっと狭いじゃないですか。狭いです。やっぱ外国の人が来たりしたらびっくりするらしいんですよ。狭さに、まあ、こういうところの手の高と、まあ、そういうことになりますね。要するに高さもないし、いや高さはないんですよ。だから平野みたいなもんなんで、ね、若干広いだけですよね。これだってすぐ攻められるやん、平だけしかないんですよ。いやそうなんですよ、あれ驚くぐらいですよね。本当に簡単に侵入されますよ。だから源平の争いだって年がら年中都にすぐ入り込んでくるんですか、吉良義仲だって。だから天皇を攻めたりなんかしないんだという、それが大前提なんですけどね。分からない。いやー外国の人には無理でしょう。外国はだからもう必ず城壁に守られてるなんて安心できないですもんね。あ、その通りです。はい、だから我々はやっぱりちょっとやっぱりあの NHK に得されてですね、あのちょっとやっぱり規模が大きくなりすぎてますね、なんてもかんでもね。あまりにもねドラマとかで聞いてますよね。はい、さっきの方がもう歌の方、あ、これからやります。はい、でこれ最後にやっと右日本紀に曰く3年、これは持統天皇3年ですね、689年、紀の通しの夏うずき、水野と羊の1日の、木野と羊に釜上がりましぬと言えりと、これ本当に日本書書いてありますね。あ、間違いないです。どう考えてもこれを道真公がこの地を入れてある限り、これは、通称草壁の巫女、ひなみしの巫女のお歌、あ、お歌といいますか挽歌ですね、亡くなられた時の挽歌が、まあ、ここまで歌ってあったわけですね。さあ残り15分で後半のハイライトです。で先ほどやりましたケコロも解き方負けていでますし、宇田の大野は大門園かも、未開の季節が近づいてお出かけになった宇田の大野のことは今より後も思い出されるであろうかというこの歌でしたね。はい、これこの講座で以前これやったんです。カルノミコの秋の野に宿りしとき柿の元の遊び人丸の作る歌、ここから先ないです。皆さんの手元にはもうないです、すいません。あるかな、ありますね、ここまでありますね、ここまでね。はい、で休みしし我が大君高テラス日の御子噛みながら噛むさびせすとふとしかす都を来て小森区の八瀬の山は、まあ、北津荒木山道を岩金佐駅をしなべ坂取の朝越えまして玉限る夕さりくれば御雪降る秋の大野に果たすすき死のおしなべ草枕旅宿りせすいにしえ思いてと歌、これ牧一の45番歌です。でこのカルノミコっていうのは
通説では文武天皇です。だからこの草壁の巫女のそのまたお子さん、持統天皇のお孫さんですと通説は言われてきましたですね。はい。で、我が大君すなわち日の御子は神のまま神々しくていらっしゃる。その御子は太く立派な御殿におられるが、そこからお出かけになられた。険しい八瀬の山は木々がそそり立つ荒々しい山道、遮る岩や木々を乗り越え押しのけて進まれる。朝越えてこられ夕方には雪が降る。秋の大野に旗のようになびくすすきや死の押し分けて旅根をなさる。遠い昔の旅根を忍んで短歌。秋の野に宿る旅人落ちなびき、いもねらめやもいにしえ思うにという歌が続きます。秋の野に泊まられる狩野巫女様は、今までは文武天皇さんですが、手足を伸ばしてゆったりと寝られたいだろうに、祖父母天武天皇と持統天皇の故地吉野のことを思うとお休みになれますまいって、こんな歌なんですね。はい、よくわからないです。で、まくさかる荒れ野にはあらど、もみじ葉の杉にし君が片身と属し、もみじ葉の季節を過ぎ、雑草を刈り取らればならないほどの荒れ野ですが、祖父母や父母の子地のこの吉野にやってまいりましたと、あの頃はそう訳してしまったんですね。そして次です。この歌が続きます。品菓子の野にかぎろいの立つ見えて、帰り見すれば月傾きぬ。で、これちょっと変えました。川崎町宇田、さっきどっかで見た宇田の大野、これとの関係でした。宇田の東の野に明け方の光が立ち上るのが見える。振り返ると西空に月が傾いている。そしてここです。ここにひなびしの巫女、草壁の巫女を歌ってあるんです。ひなびしの巫女の巫女との馬なめて、みかり、みかりです。たたしし時はきむこうと。で、ひなみしのみこのみことが馬を、せいぞろい、させて狩りをなさる時が今まさにやってきた。さあ出かけようという歌です。で、今までは秋の野というのが全部宇田、奈良県の宇田でした。その奈良県の宇田ってのは実はこんな場所です。すると品菓子の野に限りの立つのが見えて、西の空を見たら月が傾いている。こんな角度でなかなか成り立たないんです、奈良県の宇田だと。それ私川崎町の宇田にしちゃったんです。あそこだったら大丈夫なんです。相当見えるんです。広く両方見えるんで、東の野に陽ろい陽ろで、西の野に、西の、山にですね、月傾きぬと。これでいいんですよ。で、これ覚えてらっしゃる？実はここまでは狩野巫女、これ木梨の狩野巫女でしたね。ストーリ姫と道具舞との婚姻によって天皇の位を追われた木梨の狩野巫女の歌でしたね。47番までがね。そして藤原の定家が持っていた万葉集では、この48番と49番の歌が書いてないんですよ。これ別の歌なんですよ。ということをこの前柿の本の人もらったことはやってるんです。そうしますとね、これが狩野巫女と狩野イラツメの話なんですね。隠形天皇の御代です。木梨の狩野巫女、狩野大イラツメの巫女という兄弟がいた。二人の母方の場である八田の王女は美しい女性で、その美しさは衣を通してすらも現れてしまうようだと意味を込めて外織姫と呼ばれていたが、狩野大イラツメ巫女もまたおばりにて美しかったため同様に外織姫と呼ばれていた。当時は異母兄弟であれば婚姻も認められていたが、同じ母を持つ兄弟が情を交わすことは禁忌であったと。これに触れたんで、この二人は、特に、この狩野巫女、木梨の狩野巫女は即位できなかったという話になっておりましたね。で、結局は流罪になっちゃいますね。流罪になっちゃいますね。で、この当時の倫理観がいさして関係を知った軍神の指示は、木梨の狩野巫女が離れて行き、その弟である穴穂の巫女、後の安康天皇も支持者が増えることになったと。それで隠形天皇を崩御した時、本来であれば長子で後継者であるはずの木梨の狩野巫女が即位するはずであったが、木梨の狩野巫女を支持する者は少なく、皆穴穂の巫女を支持したと。
これで結局こちらが即位したので、この2人は都から追われることになっていくわけですね。カルノミコの流刑です。四国伊予へ流罪されることになったとありますが、実は倉手町伊予でした。倉手町伊予でした。はい。で、その歌もこう残っております。はい。それも分かっております。で、それからしばらくは兄を待ち続けていたカルノ大イラツメの姫巫女であったが、やがてこのような歌を詠んだとされている。これも聞いたことありますね。君が行き、毛長くなりぬ山田津の迎えは行かん松にはまたし。うん。で、まあ、この2人結局は小堀区の八瀬の山過ぎて、そこで再会したというのが書いてありますね。で、八瀬とは現在の奈良県桜井市八瀬となっておりますが、私は倉手町の八瀬、八瀬観音のある八瀬と、まあ、そういうふうに解釈しました。で、木梨の狩野巫女は再会を喜び、2人はわずかな時間を共有し愛し合い過ごしたと推察されるが、やがて2人は自害し物語は幕を閉じていると。柿の本の人丸は46まで読んだんです。で、それは木梨の狩野巫女の悲劇でした。ここまでやったんですね、この講座でね。あ、ごめんなさいね。そうしますとね、問題はまたここに戻るわけですよ。この48と49は藤原定家さんが持っていたと思われる古万葉集にはこの歌が載ってないんです。だ、これは柿の本の人まろと一旦切り離して考えるしかないです。言ったでしょ。そしたらここにひなみしの巫女がやっぱり出てるんですよ。これは明らかに草壁の巫女なんです。だ、その草壁の巫女が川崎町宇田の東の野に明け方の光が立ち上るのが見える、振り返ると西空に月が傾いている。で、平道の巫女がここでというか馬を整列させて、で、なんか知らんけど見狩りをなさった。これはだから道真公が新鮮万寿養子を編まれた時に、前半の半下2種までとこの別の2種を全部くっつけて、しかも狩野巫女文武天皇のお歌に全部してしまったんです。だから歌の中で雪が降ってんのにここの陽炎と合わないよって話したでしょ。これだったんですよ。だから巻1から今日読んだ巻のここまでが実はこれみんなドッキングしてたんです。どういうこと？もう一回説明してください。めっちゃ難しかったよ。この歌だから別だったんです。だから木梨の狩野巫女の歌であって47番までは。48番と49番は狩野巫女、草壁の巫女の子供、文武天皇の狩野巫女の時の歌だった。48番も同じ狩野、同じ名前が同じ狩野巫女なんだけど、47番までは木梨の狩野巫女なんです。で、冬の歌なんです。なんでそう、そうそう。で、とにかくあの藤原定家さんの超歌短歌の説にはこの48番と48番が載ってないんで、これは全く別の歌だった。別の歌がなぜか知らんけど今僕らが見る万葉集ではドッキングされとるんです。としたらここにひなみしの巫女が歌ってあるんで、これで今日やったあの真切の晩歌とやっとつながったんですよ。あ、文武天皇も狩野巫女である、文武天皇としての狩野巫女がお父さんがかつて見狩りなさった、そして川崎町の宇田の大野だったんですよ。この宇田というのは古代史の方でやりましたよね。宇田の宇勝の村なんて出てくるんですよ。神武天皇は川崎町の天降神社あたりに行ったって話ですね。あの宇田だったんですよ。なんで48番がその新しい狩野やってみるんですか。いや、その次の雛見の巫女って考えたらもうそういう関係でしょうね。だからこれを道真公か誰かは知らんけども、とにかくくっつけちゃって、みんなあの木梨の狩野巫女のことを忘れ去って、狩野巫女文武天皇の歌って全部しちゃったわけです。そしたらその文武天皇狩野巫女のお父さんが雛見の巫女だから、あ、これはだから狩野大使はもう文武天皇って、こういうふうに今までの万葉集全部書いてあるんですよ。文武天皇って。
読めばね。ところが長歌では真冬雪が降っているとは、ここでは陽炎が立つ、だから48番とは本来合わなかった。それで問題は、本当に柿の元の人丸がこれ全部読み通したのか、これも疑わしい。で、柿の元の人丸は雛見氏の巫女草壁の巫女が亡くなった時には、私の研究ではもうすでに亡くなってる、天武天皇の時。それで私は皆さんに柿の元の人丸を教えた時に、いや、柿の元の人丸には2代目3代目の柿の元の人丸はいますよって話したでしょ。うん、だから今日読んだ牧野のこの歌は、ひょっとしたら2代目柿の元の人丸の歌、次回やるところも2代目柿の元の人丸の歌かもしれないです。そしたら猿も別の人かもしれない。そう、そうしたら百人一首になるんじゃない。そういうこと、また百人一首に戻る。初代は一緒なんです。初代の人丸さんと猿と猿丸太夫がみんな一緒だと。で、その2代目の柿の元の人丸、柿の元、初代柿の元の人丸の子供はやっぱり一度天武天皇に睨まれて位も落とされたんだけど、子供はまた再び歌人として認められて、まさしく持統帳文武帳に使えた可能性が出てきた。そしたら今度の歌のこれが生きてくるわけですよ。藤原の宮に雨の下知らしめすすべらみことの歌で、これが柿の元の人丸、このずっと前でしたよね、柿の元の人丸の歌だったでしょ。これですよ、ほら、雛見氏の巫女の巫女との荒木の宮の時、柿の元の遊び人丸の作る歌、どうもこれが私には二代目柿の元の人丸に思えてきたわけです。だから皆さんの前で初代柿の元の人丸と二代柿の元の人丸って言い方したわけです。このあたりが全部原因なんです。私の頭の中にこういう情報は一応入ることは入ってて、私の頭の中でいつももつれとるんですよ。もつれてきたのを飯塚教室と皆さんの小倉城研修室でこうやって皆さんに話しかけることによって自分の頭の中を整理していったら、また人丸のところでお話ししたことと今日やったところの雛見氏の巫女の歌、これがまさしく持統天皇の時代の歌としてきちんと蘇って、ここに出てくる人丸さんはどう考えてこれ二代目さんだろうなと、こう思わざるを得なかったわけです。後の時代にやっぱりこうね、歌がこう全部こうバラバラになってたのが余計にこうまとめ直されて余計おかしくなっちゃったんですよね。で、今までの通説では初代柿の元の人丸とか二代目柿の人丸とか誰も言わんとですよ。人丸です。竹の内の少ないのみたいなことです。そういうことです。竹の内の少ないのが何代見るでしょう。だって今だってまだあれでしょ、あの福岡市東区の柏の宮ではまだ竹の内のつくねの家があるんでしょ。で、そこで竹の内のつくね子孫がまだ竹の内のつくねでいらっしゃるんでしょ。そして佐賀県の方にもいらっしゃいますよね。糸島半島にもいらっしゃいますよね。ありえない。ありえないってこと、それは何代か続いてるから。役職そういうことですね。役職名ですね。うん。そうです。もう歌舞伎の襲名と同じです。襲名です、襲名。相撲の行事じゃないけど、なんとか木下なんとか、あれと一緒で、ちゃんとそれ証明してるとあれなの。そうです、木村庄之助とかね。はい、いいです、それで。式守伊之助とかね。もう大体決まってるでしょ。だからその名前をついていってるだけで、下回ろうっていうのがあるんだから、ついていってるだけなんで。可能性ありますね。だって、その猿丸太夫、人丸さんの子孫が松井家として今も河原の再度していらっしゃるんですもんね。全然おかしくないんですよ。ということを皆さんの前にもうずっと小出しにしてきたわけですけどね。やっぱこれ草壁の巫女っていうのはその東西の、 あの異性者である天皇の可愛い子供、大事な子供、持統天皇にとってやっぱ一番可愛い子供だったんですね。これだけの歌を選び出されてるのです。そうですね、出しても問題のない。だってそんなに言うことじゃ対策の歌からって思えるのって結構あるじゃないですか。あります。なぜこれを残したのっていう、ごます
ってるとして言わなくて、なかったけど、こうやって歴史をきちんと紐解いていくと、その真意というか残した人たちの気持ちというのは見えてきますよね。決してごますりだけじゃなかったですよね。そしてこの人が正当な、跡取りであった草壁の猫が、うん、っていう東郷であったっていう文字がなんか見たところにあるような気がします。ありますけど、それもひょっとしたら持統天皇が作り上げて、でそういう資格があったから、じゃあ孫の文武が狩野巫女が即位したんだよと。そして彼女はいつも言ってますように、アマテラス大神、男神のアマテラス大神を女神に切り替えて、おばあちゃんが孫にいくら譲ってるから私も同じように孫の文武に譲るのよという宣言したなんて話も歴史でやりましたよね。これ全部つながってきたでしょ。はい、47種は47番の歌、木梨の狩野巫女と外織姫の歌です。で48は、49はあと新しい時代になった誰かの歌です、まあ、草壁だろうという、草壁の巫女がとにかく49番に歌ってありますね。47がは、元々の歌の中に、原本の中に元々あるんですよね。あります。47章あるんですよね。で47までが、違う、47は新しいカルノ王子の御事で、カルノ御子の話で、その前の秋の46番の歌がまでが木梨のカルノ御子ですね。で上の48と49が、48と49が47も後ろじゃない？47も後ろのように僕には見えるっていう。47が後ろ、46までがその前のやつじゃないですか。まあ46番で古を思うやけ昔を思うっていうふうに言ってあって、昔のその、昔の狩野巫女の初世の話を参考にしたというのが46首じゃないですか。でそれに対するその短歌が後のように読まれた歌で、474849が後のように読まれたんじゃないっていうような方が自然じゃないですかっていう。おお、それは一案ですね。うん、検討させてください。はい、お願いします。はい、どうぞ。先ほども高取町の佐田は佐田岬のですね、はい、あの地ですね。で太いという字の佐田というのはこの辺にどうかあるんでしょうか。いや、ところが出雲方面にね、佐田神社ってこの字書くんですよ。多いという字、太いという字、出雲大社の字、出雲大社のあるんですよ。またこれが佐田神社とか佐田岬とか、出雲族が出てきた。でほら、人によってほら猿田彦、佐田彦って読むんだってことで、それで出雲、うん、そうで近頃ね、またその猿田彦がね、どうやら大送り主のようなんですよ。そしたらまた出雲大社とやっぱ繋がってるんですよ。また岩見銀山の方に行った時に出てきた佐田かもしれない。そうなんですね。サンダー、そうなんです、サンダー。うん、だから今までの通説の中の説も全部は全部外れてるわけでもないんですね。そういうの全部再点検しながら、サンダーって言ったら結局黒島、佐田岬でしょ、うん、ですが、そっち方向さと一緒なのか。いや、それも関係しますね、多分ね。いや、なんか全部ね、やっぱり西日本に集中してるんですよ。はい、じゃあ今日の講座ちょっと長くなりましたけど、ちょっと難しかったですかね。朝倉に刺さったそこにもあります。私が見つけたい河原の曲がりのとこにないんです。はい、それがちょっと残念なとこですがね。じゃあ一応これで、今日の部分を終わらせて YouTube に上げさせてもらいます。